ちは、プロトリフチャンネルです。秋、冬になるといろいろなところで赤い実が目立ってきます。まあ、鳥に狙われるということもあるんですけれどもね。こちらのピラカンサ見てください。斑入りのタイプということです。通常はピラカンサは緑の青葉タイプが多いんですが、ほとんどなんですが、こちらは斑入りのタイプということは、実がついていない時でもこの斑を楽しむことができるという種類ということになります。まあ、ピラカンサ斑入りのものというのはいくつかの系統があるのですが、こちらは斑が入っていて実も楽しめる、一石二鳥ということで面白い品種ではないかと思います。ピラカンサ自身というのはお日様大好きですから、よく日の当たるところで管理をしてください。水は乾いたら、肥料は春と秋に観光性の置くような肥料を株元に置いてやるといいと思います。どんどんと育ってきます。そして気をつけなければいけないのは、このピラカンサはトゲがあるので、不意に手を入れたり剪定したりすると、時によってはトゲに刺されてしまうということがあるので、その点気をつけて管理をしてやればいいのではないかと思います。